次のこと、ことを考えたのでしょうか。私はそれも本当に思考停止、そして一つの利権に振り回され、首根っこを捕まえられ、そして言いなりになってしまったのが総理の哀れな姿をとても悲しく思い、そしてとてもお気の毒に思っています。でも大井原発は夏のこの大変な時ところを乗り越えるためにどうしても必要なんだっていうふうに言ったのもあなたたちですよね。夏は終わります。東京電力は1個の原発も動かさないで 90% の需要を維持し続けてきます。やっぱりなしにできるんだ、そういう喜びを私たちは巷でみんなで確認し合っています。駅前で発言するときもみんなそれぞれに言います。原発なしで私たちやっていけるんですよ。野田さん、原発もう 秋がすぐそばに来て、これから雨暑猛暑の心配しなくてもよくなるからやめようっていうふうにあなたが一言言ってくれればいいのになっていうふうに思います。そういう人たちが増えればあなたは動かざるを得なくなりますよね。そういう思いで私たちは声をどんどん広げていきたいと思います。野田さん、あなたが原発に関わる政治家として関わる、表立って関わるのここ1年足らずのことかもしれませんが、ずっと原発で苦しめられてきた人たちのことを考えてください。原発は事故が起こったから今すごく放射能のことは問題になっていますが、事故がなくても被爆労働なしに原発は動かないのです。とりわけ定期点検で原発が止まって定期点検に入った時のあの汚染の状況の中で労働者たちは被爆を余儀なくされながら必死で原発を動かすために40数年間もやってきたのです。それは本当に皆さんが原子力村の人たちが一番隠したかったことなんですよね。でも今もう隠しきれなくなりました。安全ですと言って本当に先の先まで議論をしないできた。